皆さんは車の運転中、横断歩道で歩行者に先に行くように譲られたことはありますか？通常、横断歩道では歩行者が最優先ですが、歩行者が車が先に行くように譲ってくれたにもかかわらず、違反切符を切られることがあるようです。記事を見てみましょう。なぜ歩行者に譲られたのに違反認定？妨害ではないのに青切符の謎。警察の見解はいかに？お先にどうぞに困る。取り締まり撤回の事例も？信号のない横断歩道に歩行者がいる場合、基本的に車は一時停止し、歩行者に進路を譲ることが義務付けられています。しかし、時には歩行者側からお先にどうぞと合図を受けることもあります。SNS ではこのように譲られて走り出した結果、取り締まりを受けたというケースが話題になっていますが、このような場合、車が先に通行してもいいのでしょうか？信号のない横断歩道で横断しようとする歩行者などがいた場合、その手前で一時停止して進路を譲ることはドライバーとしての義務です。道路交通法38条1項には、横断歩道等における歩行者等の優先として以下の内容が定められています。車両等は横断歩道または自転車横断帯に接近する場合には、当該横断歩道等を通過する際に、当該横断歩道等によりその進路の前方を横断しようとする歩行者または自転車がないことが明らかな場合を除き、当該横断歩道等の直前で停止することができるような速度で進行しなければならない。この場合において、横断歩道等によりその進路の前方を横断しまたは横断しようとする歩行者等があるときは、当該横断歩道等の直前で一時停止し、かつその通行を妨げないようにしなければならない。つまり、信号のない横断歩道に差し掛かる際、歩行者などが付近にいればすぐに停止できる速度で通行する必要があり、横断しようとする人や横断している人がいる場合は必ず横断歩道の手前で一時停止し、横断を待つことが求められています。万が一違反した場合には、横断歩行者妨害として2点の反則金9000円、普通車が課されます。冒頭でも述べたように、この法令は多くのドライバーにとって当たり前に認識されているものであり、他の交通に配慮することは道路を走行する際のマナーとも言えます。一方で、横断歩道の手前で一時停止した際に歩行者からお先にどうぞと道を譲られる機会があるかもしれません。これは歩行者側に横断する意思がなかったり、何らかの事情で車に先に通行してほしかったりと、様々な要因が考えられますが、基本的にお先にどうぞと譲られたら先に通行してしまおうと考えるのが普通です。しかし、中には実際にこうしたやり取りをした上で歩行者より先に車が通行してしまい、取り締まりを受けたケースもあるようです。さらに、現在 SNS ではそうした取り締まりの撤回を求めた事例が話題となっています。話題となった事例では、対応に当たった弁護士が一部始終を SNS 投稿にしており、結果として1ヶ月間の係争の末に横断歩行者妨害の処分は撤回となったようです。この件について SNS では、歩行者がいるなら赤信号と同等、交通法規はドライバー側が釈然としない曖昧なものも割と多いからしっかり改正してほしいですよね、過去にどれだけ5人で切符切ってきたんだろう、などの意見が飛び交っています。実際にはどう？歩行者に譲られても基本は歩行者優先なの？では、実際のところ、一時停止後に歩行者に道を譲られ、車が先に進行するのは取り締まりの対象になるのでしょうか？まず、首都圏の警察関係者は横断歩行者妨害の前提について以下のように話します。正直な結論といたしましては、その時の道路の状態や歩行者に及ぶ危険がどのくらいあったのかといった状況によってしまうというのが実情です。基本的には、横断歩道や交差点などでは車は徐行し、渡りそう、もしくは渡っている歩行者がいないかを確認するために一時停止してください。もしそうした歩行者がいた場合には歩行者を優先し、いないことが確認できた場合には
車がそのまま通行するというのは、交通ルールとして必ず守ってください。このように、横断歩行者妨害については、ケースバイケースとなることが多く、一概に取り締まりになる場合と、取り締まりにならない場合を線引きすることは難しいようです。では、横断待ちの歩行者から、車が、お先にどうぞと譲られた場合ではどうでしょうか。前出の担当者は、次のように説明します。歩行者に、お先にどうぞと道を譲られた場合であっても、歩行者が道を譲ったにもかかわらず、車が動き出すまでにかかる時間の間で、歩行者がいきなり渡ってきたり、他の歩行者が急に歩き出してきたりという事例が多く見られます。たとえ、歩行者に道を譲られたとしても、そこで車が走行したことによって、もし、歩行者に危害が加わってしまった場合には、違反に該当してしまう恐れがあります。基本的には、歩行者の進行を妨げてはならないというのは鉄則であるため、車側は、譲られたとしても歩行者に譲り返すというように、歩行者優先を心がける必要があります。歩行者側は、進路を譲ってもらって申し訳ない。ゆっくり渡りたいから、車に先に通行してほしい。急いでないから、先に譲ってあげよう。などの事情から、車に進路を譲っているケースもあり、横断しない場合は、誤解を招かないように、横断歩道から離れた場所にいるのがいいでしょう。前述とは別の警察関係者は、基本的には、歩行者に譲られた場合でも、歩行者側を優先していただければと思います。また、歩行者側で渡らない意思があるのであれば、1、2歩下がっていただくなどをしていただくのがいいかと思われますと話しています。また、前述のように、歩行者の意思で、車に進路を譲ったにもかかわらず違反と判断された場合、ドライブレコーダーなどの映像を持って警察署などに相談するのがいいかもしれません。ということで、これは車を運転している人なら経験したことがあるんじゃないでしょうか。また、逆のパターンというか、こちらが歩行者側で普通に横断歩道を渡っているのに、目の前スレスレを車が通過していったということも経験があるという人も結構いるような気がします。まあ、それは置いといて、基本的に歩行者優先というならわかりますが、絶対に歩行者優先というのはちょっとどうかと思います。ゆっくり渡りたいから、先に車に行ってほしいこともあるでしょうし、例えば、足の不自由な人や、小さな子供を連れていたり、お年寄りの方で、足が悪い方などもゆっくり渡りたいと思う人も多いんじゃないでしょうか。もちろん、車を待たせたままゆっくり渡ってもいいですが、心理的に待ってもらってると、早く渡らないとって思っちゃう人も多いでしょうし、待ってる車の後ろが軽い渋滞状態になってると、余計にそう思っちゃう人もいると思います。記事中の警察関係者のコメントを見ていると、対応した警察官によって切符を切るかどうか分かれる感じがしました。特に、後半の人の意見だと、この人は、問答無用で切符を切りますって言ってるように見えます。明らかに危ない違反や悪質な違反については、当然切符を切られても仕方ないですが、逆に、明らかに危険がない場合、例えば横断しようとしてる人が他にいなくて、今回のように、歩行者が、車に先に行くように譲った場合、などは、臨機応変に対応してもらいたいと思うんですが、中にはヤクザのような警官もいるので、なかなか難しいのかもしれませんね。ということで、ご視聴、ありがとうございました。それでは、また次回の動画で、お会いしましょう。